今回は以前ジョブチューンで紹介されたラーメン杉本さんの札幌一番塩ラーメンアレンジレシピを作っていきたいと思います。それではいただきます。氷結レモンを使っているのでレモンラーメン風になります。なんか今まで食べたことない味です。ラーメン杉本さんの店主は佐野稔の弟子なんですよね。実は自分も佐野稔の弟子で会ったことはないんですけれども、おそらく自分が辞めた後に入ってきたんだと思います。ぜひ一度会ってみたいですね。元々の塩ラーメンの味を残しつつ、すごくさっぱりした味になってます。上に乗っているシーチキンを崩して食べると、さらに美味しくなりますね。ぜひ一度作ってみてください。それではご視聴ありがとうございました。チャンネル登録よろしくお願いいたします。ごちそうさまでした。